皆さんこんにちは。旅するアーティスト、旅キペインターの地球です。昨日に引き続き、2018年に開催した、個展 NMAMDB について、話したいと思います。昨日はね、そうですね、その背景というか、その当時の、どういうことがあったか、そういう状況、エピソードが、ほぼほぼだったので、そうですね、ちょっと今回は作品のことを、どんな感じの作品だったかっていうのを、写真は見てもらいましたけど、ちょっともう少し話したいなと思います。ということで、昨日に引き続き2018年に開催した、個展 NMAMDB についてちょっと話していきたいと思います。今回はそうですね、作品のことですね。で、昨日はちょっとそのエピソード的な話だったので、そうですね、何から話そうかな。まずその会場がテンポラリースペースっていう、最近はあんまりどうなのかな、使われてるのかな、たまに展覧会やったりしてると思うんですけど、北大の、北海道大学のね、近くなんですけど、あそこは北17条かなだったかなですね。北大通りっていう、西5丁目の通りかなの、からちょっと入ってのとこなんですけど、最寄り駅が南北線の北18条駅ですね。はい。よく、僕自身、グループ展とか二人展でやったことあったんですけど、個展をするのはその時初めてかな、だったんですけど、そうですね、2007年頃から行ってたんで、途中行かなかった時期も、あるとはいえ、10年以上の付き合いだったんですね。その、オーナーの中森さんともね、すごく、今でもね、札幌に行って時間があったら寄ったりするんですけど、たまにね、やってなかったりもするんで会えない時もあるんですけど、そんな感じの間からで、やるんだったら一番やりたい場所だったからっていうのもあって、その年の、開催する年の春頃に、ちょっとやりたいんですって言って申し込んだっていう経緯がありましたね。で、その決めた時点で、本当は別にもう少し会期が近くなってからでもいいと思うんですけど、すぐにそこの期間を抑えたいっていうのもあって、もうすぐお金下ろしに行って、ATM でね、で払った記憶があるんですけどね。そんな感じで開催した個展。それからね、ちょっと母のことがあって、いろいろやるかどうかみたいなのがあったっていうのは昨日お話した通りなんですけど、で、その作品なんですが、そうですね、結構、その時の書き下ろし、やるって決めてからの、しかも、あんまりそこでもそんなに作品を作ってなくて、さあ、これからどうしようか、みたいな感じで、一旦が、だから5月。残り1ヶ月半ぐらいだよ、みたいなぐらいのタイミングだったんですけど、そっからでも、いろいろできるだろうぐらいの感じで思ってたのが、そんなに点数も多く考えていなかったんですけど、とにかく、できるだけやろう、みたいな。できるだけ作ろう。もう自分の、なんていうんですかね、その時の出てくる、湧いてくるものをとにかく出そう。うまい下手じゃなくみたいな感じで、そうですね、がむしゃらに書いた、作ったって感じだったと思いますね。なんで、だから結構、今も改めて見て、クオリティ的には、そんな高い感じではないというか、自分で言っちゃうのもあれなんですけど、そういうのも結構混ざってたりして、それは後にね、その上からまた書き直したりとかしてるのもあるんですけど、それでもとにかく枚数作りたいなみたいなのがあって、それでも何枚かは出たんですけど、で、そのそうですね、その後後に
そこから半年ぐらい後、2019年ですね、ヨーロンに行く直前に僕、自分の住んでたシェアハウスのリビング、壁、壁面結構、なんかいい感じの壁面だったんで、そこで、展覧会というか、展示即売会みたいな感じで、許可もらってやらせてもらったんですよ、作品を展示してね。その時に結構売れたんですけど、その頃もまた、古典のね、今回のその紹介してる古典の作品にさらに新作を加えてっていう感じで、まあ、ほぼほぼ新作だったのかな。また10月くらい、2018年の10月ぐらいから、時間はとにかくあったんで、ちまちま作ってたのを貯めて、でそれをまあ、移住のね、資金にっていうことで、募って、したらまあ、知り合いの人たちだけですけど、知らない人はまあ来ないんですけど、まあね、なんていうか、何点か、何人か買っててくれた方がいて、それで、ちょっと、助かった部分もあったりとかね。その時は、まあ割とちゃんとした、もうちょっとちゃんとしたのを作って、それちょっと明日以降またね、紹介は、写真をちょっと画像出てきたんで紹介したいと思うんですけど、その辺ちょっと、さっきからね、鼻水が、なんかね、風邪じゃないですけど、やっぱちょっと、なんかね、あ、すいません。さっき窓開けたからもあるのかな。ちょっと、せしゃみがめちゃ出て、鼻ぐすぐす言ってるんですけどね。そう、まあ、今回紹介してるその古典のね、下の1階の部分ですかね、の、キャンバスになってるやつのクオリティで言うと、まあ結構ばらつきがあるというか、とにかく数をたくさん作るぞみたいな感じの勢いでやったってところがあるんで、まあそうですね。見てて、まあいろいろ言い悪いみたいな評価分かれる部分もあるかもしれないですけど。で、2階の方がですね、2階はまた、古典より半年までいかないか。2月かな2月、1月の終わりか2月かな、その年の2018年のね。それはまた違うグループ展で、3メーター以上、もうちょっとあったかなぐらいの壁を、に、画用紙を貼って、で、やらせてもらったやつを持ってきた。まあ、かなり2階の貼ってあるのでかいのでわかると思うんですけど、あれはですね、まあ、最初に、アクリルとかペンキとかでこうわーってやってって感じで生身だぶつってでかく描いてるんですけど、でさらにそこでお描きた後にあれをね、実は銀色のペンでお経の文字を描いてあって、それ仏説阿弥陀経っていう1600何文字ぐらいなんですけど、それをわーって端から端まで、それは多分1週間ぐらいの会期の間に書いたんですけどね。そう。なんで一応お経の文字が入ってる感じで。だからちょっと2階も、何ですか。またちょっと、幸福的生活って書いてある、なんか、仏さんの絵描いてある、1枚ものの板の作品も上に展示してあった写真見ても、もらうと分かると思うんですけど、昨日のね、それのまあ、だから含めると上の方がちょっとこうお堂っぽいというか、下は下でまあ普通の展覧会なんですけど、上はやっぱちょっとね、祭壇的なお堂的な感じあってなって今にして思いますね。特にそれを狙ったとかではないんですけど、あの感じはなんかそれがあったから、ただのなんかちょっとチープにはならなかった気はします。下だけだったらちょっと今思うと結構弱いなって風に思う。上のやっぱ迫力が、あれを上に置いたのが良かったんですね。あれ下だとまたちょっと雰囲気違うので、そう、なんかそれもなんだろうな、どうし、だからあそこって吹き抜けであって、1階部分2階部分って分かれて、結構展示泣かせというか、なんかそういうの気にせずにガンガン展示する人もいるんですけど、僕はだからそこを古典で踏み切れなかった理由の一つとして、
そう、1階と2階の構成どうしようみたいな、どういう風に展示していくのがいいんだろうみたいなのがあったりして、なんか考えすぎて踏み切れんかったっていうのが実はあったりしたんですけど、なんかでももうやるってなったらとにかく関係なくて、もうできることやろうってなって、まあバランスとしてはちょっとどうかと分かんないですけど、うん、ああいう形になったと。で、2階、まあでも2階、やっぱり僕気に入ってて、2階の方が。1階も一つ一つの作品は、もちろん自分のものなんで、嫌いなものじゃないですけどね。ただ、うん。一個一個思い出もないわけじゃないですけど、やっぱりどっちかというと2階の空間は今でも好きだなって、まあ、テンポラリーのあの2階の空間が、テンポラリースペースのね、あの2階の空間が好きっていうのもあるんですけど、そうですね、そんな感じなのだな、作品についての説明というか、やっぱね、でもまあ、今でもそうっちゃそうなんですけど、やっぱり特にあの当時は、もっとこう仏教的な要素というか、そういうのが強く出てってですね、知識がすごいあるとかじゃないんだけど、今でもまあある、今の方がむしろ実践というか、作品でガンって出すというよりは、生き方じゃないですけど、その、まあ、瞑想もね、ここ、1、2年ですし、ちゃんとやり始めたので、そういう意味では、本当の、なんていうか、当時はだから知識とか、本読んでとか、そういう形から入ってる部分の影響っていうのは出てたかなと思いますね、その、まあ、丸写しじゃないですけど、ね、あの、大きいキャンバスで写経したような感じだったりしますし、今は、多分根っこにあるのは変わんないですけど、今はだから、こうやって書いてるのは、こういうふうに、なんですか、書くに任せられるようになったのは、その他力っていう考え方を、に委ねられるようになったからなんで、だからその、行動、当時はやっぱ知識、の方が、頭の方が言って大きかったと思うんですけど、今は、まあ、体というか腹というか行動の方が強くて、って感じなんでしょうとか、その辺をうまく今の作品作ったらどうなのかな、みたいなのを、古典ちょっと、やっぱやる時期に来てるのかなとも思ったりしますね。うん。まあ、あんままとまってはいないですけど、そんな感じで。振り返ってみました。あ、結構そのね、やっぱり行く前の作品の展示の作品を見てもらうと思うんで、また今回の古典の今回紹介した古典の作品と見比べてみていただければなと思います。ということで、今日はこの辺で終わります。旅するアーティスト、タリキペイタのチケでした。ありがとうございました。